改めまして本日はエコプロダクツ2016日本製紙グループブースへようこそお越しくださいました。こちらのブースでは木とともに未来を開くをテーマに日本製紙グループの取り組みを4つのコーナーに分けて分かりやすくご紹介しております。これからのステージでは未来につなぐグリーンエネルギーについて皆様にご紹介を行ってまいります。ちょうどお席もございますのでどうぞおかけいただきましてご覧ください。さあ、こんなものも作っているんだですとか、こんなこともしてるんだなどの発見あるかと思います。どうぞメモを取っていただきながら最後までお付き合いいただきたいと思っております。また先ほどご紹介いたしましたが、アンケートを受付にお持ちいただきますとこちらの3種類のブランドティーをプレゼントしております。ぜひご協力をお願いいたします。さあ、今回展示ブースには皆様向かいまして左側にエネルギーのコーナーを設けております。実は日本製紙グループは木を活用してエネルギーも生み出しているんです。今日このお時間は未来につなぐグリーンエネルギー、日本製紙は木からエネルギーも作っていますというテーマのもと、日本製紙のエネルギーの取り組みについてご紹介してまいります。お話をいただきますのは日本製紙株式会社エネルギー事業部の福岡さんです。福岡さん、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。日本製紙の福岡です。今日は未来につなぐエネルギー、日本製紙は木からエネルギーを作っていますというお題目でお話をしたいと思います。はい、ぜひ教えてください。はい、まずはちょっと過ぎちゃった。ちょっとスライドを戻しましょう。はい、こちらですね。はい、お待たせいたしました。まずはですね、バイオマスエネルギーとは一体何だろうというところから話を始めたいと思います。皆さんご存知かとは思いますけれども、木などの植物というのは光合成を行って、その時大気中の CO2 を吸収して成長していきます。で、成長した木というのは皆さんこれもご存知の通り、家やあるいは紙の原料として使用されております。またですね、実はバイオマス燃料としても使われております。バイオマス燃料はボイラーで燃やして、電気などのエネルギーを作ることができますが、その時 CO2 が発生してしまいます。つまりですね、この図の矢印の沿ってですね、あるようにですね、CO2 が大気と木の間を行ったり来たりしているということで、行ったり来たりってしていることになります。この仕組みをですね、カーボンニュートラルというふうに言っております。カーボンニュートラルというんですね。つまりバイオマス燃料というのは燃やしても大気中の CO2 を増加させないということになりますよね。つまりバイオマス燃料を化石燃料の代わりに使用すれば地球温暖化の防止につながるということですよね。そうなんです。私たちは木を使うだけではなく、使う木を植えて育てることでこのカーボンニュートラルの仕組みを回しておりまして、地球温暖化の防止に努めております。こちらの地図はですね、木質バイオマス燃料で電気を作っている日本製紙グループの工場を表しております。日本製紙グループは紙を作っているだけではなくてですね、ここにございますように多くの工場でバイオマス燃料を使って電気も作っております。これ今こういうふうに見てみますと、先ほど福岡さんがおっしゃったように紙を作っている工場の中には紙だけではなくてバイオマス燃料で電気も作っているという工場もあるということなんですが、中でも昨年運転を始めましたバイオマス燃料を 100% 使用するバイオマス発電所というのがこちらの八代工場の中にあると伺ってるんですが、これはどのようなものなんでしょうか。こちらの写真だそうですね。熊本県の八代工場にありますバイオマス発電所になります。
約ですね1万1000世帯分の電気を作ることができます。で燃料は地球に優しい木材だけを使っておりますが、その木材は全て未利用材を使用しております。はい、未利用材っていう言葉はあまり聞き慣れないかと思うんですが、どんなものなんでしょうか。はい、次のスライドで説明をいたします。左上の森の絵をまずご覧いただきたいんです。こちらですね。はい。これちょっと木が生い茂って元気な森のようにちょっと見えると思うんですけれども、実はこれ木が混み合っているために日当たりが悪くてですね、木が育ちにくくなっている状態なんです。そこで木を間引く間伐というものを行ってですね、日当たりの良い元気な森にしていきます。はい。でその間伐した木というのは実はですね、小さかったりだとか曲がったりしてですね、使い道がないために森にそのまま放置されておりました。でこのような、利用されていない間伐材のような木材を未利用材と言います。はい。このような未利用材がですね、燃料としての使い道ができたということで、積極的に間伐が行われるようになりますので、日本の森がどんどん元気になっていくということが期待できると思います。そうですよね。未利用材を 100% 燃料とするバイオマス発電というのは、地球温暖化防止だけではなくてエネルギーも生み出すということで、いいことずくめの発電ということになりますよね。それから福岡さん、製紙会社ならではのバイオマスを活用したエネルギーがあると伺ってるんですが、それはどんなものなんでしょうか。はい、それはまた次のスライドで説明をいたします。はい、製紙会社ではですね、木から紙の原料を取り出すと同時にですね、実は燃料も一緒に取り出しています。でこの図なんですけれども、木から紙と、エネルギーを作り出す工程を簡単に表した図になりますので、次をちょっと出してもらえますか。はい。これはですね、木をちょっと拡大した、模式図なんですけれども、木はですね、セルロースという木の繊維の部分と、それを、接着しているリグニンという糊の成分からできております。で、はい、次お願いします。紙を作る時にですね、木を細かく砕いたチップというものから、薬品と一緒に大きな圧力釜でグツグツ煮込みますと、煮汁が出てですね、そこから取り出したものがこちらのパルプ、紙の原料になります。はい、これがパルプですね。これちょっと乾いたものですね、サラサラしたものですけども、こういったものですね。はい、で煮汁はですね、こうですね、こういった随分黒いですね。そうですね。ちょっとこれ水分が多い形になってますけども、これをもっとですね煮詰めて濃縮したものがもっと黒くなるんですけど、これをちょっとベタなんですけど黒液というふうになっています。で実はこれね、立派な燃料なんですね。この図にありますように、これをボイラーで燃やして電気を作ります。でその電気はと言いますと、紙を作るときに大きな機械があるんですけども、これを動かすときに使う電気として使うということになります。こう見てみますと、電気の燃料がパルプと一緒にできるっていうことですよね。これはかなり驚きですよね。はい、続いては、はい、最後にですね、もう一つだけ紹介させていただきたいというのがあります。はい、現在ですね、実用化を目指しております新しいバイオマス燃料トリファイドペレットについてご紹介をしたいと思います。ちょっと簡単に作り方を説明いたしますと、先ほどの木材チップになりますが、これをまず細かく砕きます。でその後ですね、コーヒー豆を焙煎するように軽くですね、炭にします。でそれをさらに粒状にギュッと固めたものがこのトレファイドペレットということになります。福岡さん、このトレファイドペレットと木材チップってなんだか似てるような感じがするんですが、何が違うんでしょうか。はい、見た目はもちろん違うんですけれども、トレファイドペレットはですね、
ほぼほぼ炭なんですね。ということで、パリンとは砕けやすいということと、あと雨に降られても水を吸いにくいというそういう特徴を持っておりまして、これは元の木材チップと比べてですね、石炭に近いような性質を持っていることになります。で今後ですね、このトリファイドペレットの使用がどんどん石炭の代わりとしてですね、使用が進めばですね、CO2 の排出の削減につながるんじゃないかということを期待しております。本当にそうですよね。地球温暖化の防止につながる木材というのを活用して、このトレファイドペレットのような燃料がもっとたくさん使われるようになったら本当に素晴らしいですよね。こちらのトレファイドペレットにつきましても、皆様向かいまして左側のエネルギーのコーナーで展示を行っております。ぜひお立ち寄りください。